サリマ県の一サリマは、マラウイ中部の県で、中心の町もサリマである。中部州にある。北側がコタコタ、西側が日市、道和、およびリロングウェイ、東側がマラウイ湖を挟んで、マンゴチ、南側がレッの各ディストリクトに囲まれている。マラウイ湖の西岸に面しており、その一帯の標高は500メートルほどのため、厚い地域である。リロングウェイ、 リンサイプ島の川が西から東に流れ、マラウイ湖に注いでいる。センガベイの日の出主要な道路は、リロングウェイの国道14号線、湖沿いに、ムズズとバラカの手前の国道1号線との合流点を結ぶ国道5号線南北に従官している。また、サリマの町と東のセンガベイを結ぶ道路も一応、舗装されている。チッポカには、マラウイ湖を行き来する。 旅客船が寄港する。この船は南部のモンキーベイ、北部のカタベイ、リコマ島、チズムル島、チルンバ、タンザニアのムバンバベイなどを結んでいる。マラウイ鉄道が通っているが、現在は貨物のみの扱いである。ありがとうございます。